そこに一つ大きい木の間にこのぐらいのヒノキが生えてますよね。あれ上見たらもう周りの木よりも下に下がってますよね。でもあれは生き返る可能性ありますね、あの木はね。だからああいうのは切ったらダメなんですね。素直な木やったら、横の杉が伸びたら伸びてくる。伸びてくる可能性はありますね。で要は写真で使う柳瀬の千本杉のあれでしょ、あれおそらくこんなんで最後までいったんですね。やっぱり落ちた木もう成長の止まった木がやっぱり中心に切ってあって、やっぱりここで芯になる木はやっぱり残してはります。それでもまだ悪い木っていうか成長の止まってる木がたくさんあるんですよ、見たらね。でもやっぱり枯れ木も山のにぎわいじゃないですけども残してはるのはこれいいんですよね。これ切ってしまうとですね、やっぱりその風でやっぱり揉めるっていうかね、そういうことになるんで、これも切ったらええのにと思ってる人たくさんおると思いますよ。この山みたいなね、なんでこれ切れへんかったんやろと思ってはると思いますけども、別に切っても金にならんのやったらもう立てといたらいいんです、もうすでに落ちてるから今ある芯になる木を邪魔してるわけではないんですね。でこういう場合はわざと置くんです。そうでないとやっぱり残った木はかえって悪くなるんですよね。でこちらの木見たらその一本ヒノキに横にいっぱい芝が寄ってますよね。でやっぱりこういうとこはこの山の上やし、やっぱかなり風が吹いてると思うんですよね。だからそういうふうな現象が起こってくるんです。多分向こうからの風がバーンと吹いてくるんですね。だからもうこういうふうに一遍なった山っていうのは無理して切らないっていうことですね。だから非常にいいんじゃないかなと思いますね。残し方としてはね、なかなか。道が入ってんねんから一気に抜く必要はないと思うんですよね。だけど補助金もらったらパーセント言われるから、やっぱりこの本数のパーセントやったらこういうやつ切っていかんと。埼玉も言いますね。3割か、まあ 40% とか。それはいかん。10立方はいかんの。10立方とかは埼玉の方は言われないですね。高知と同じやな。東京都の方はまあ10立方、ね。徳島は大丈夫なんだよ。10立方以上やったら。以上だったら。だから1割頑張ってくれる。ほんで高知はダメなんだよ。3割。3割。めんどいのよこれがあるんでな。やっぱ都道府県によって。都道府県によって偉いちゃうね。で切り取りが高いとどうしても粉みたいなのいっぱい折ってくるはずです。でそこらみたいな硬いところがやったらいいんですけどね。やっぱりこういうそこらのところはあんまり良くないんですね。その木最後にこけてくるっていう形になるんですね。でこれがなくてもいけてたと思うんですよね。なんで高くなっちゃったの？ヘアピン取ってるから。ヘアピンっていうかここで分かれ道にしたいから掘ったんですよね。それで、そっち側に木組みをして、でその土をこう滑らんように置いてある。大きなビーチです。そうですね。これやったらそこ。1年間に5ヘクタールで500メートル。これ作業道の割にはヘクタール数が多いんだけど、これだから作業道入ってないところも干ばつしてるっていう。いや、それは去年ですね。去年またさらに、去年700、800ぐらいは入れてるので、それ合わせると今できてる路網が路網の周辺で5ヘクタールやってる。そうですね。はい。で130立方で、まあ親父さんと2人でやるので、この面積は上等ではないかという気がしますね。自分もこれできたら 1km。ほんでこれ多分130立方というのはここは A 材しかないから A 材の立方数やると思って、やっぱり C 材で C 材出てたら、ね、多分切ってる量はもっとあるわな、200数十立方切ってるはずなんでしょうから、もうこれもうちょっと C 材が出れば売り先があればもうちょっといけれると、これ多分ね収入的にはまあまあここええと思いますわ。で彼のとこは3トン有望ですから、でこれで 500m やったら30万ぐらいか燃料代。そうですね。ね経費としては。で陣内作業者で出してるからこれはしてたもんね10万もないぐらいと。ということは彼のとこはコスト50万かかっとらんわけです2年間。
だからこれが1キロになってこれもうちょっと増えたら、軽く彼の実収入は500万ぐらい超えてくるということで、これね東京のサラリーマンよりええかもわからんと機械をぶっ壊しまして、機械代がやつや200万飛んでるんちょっとそろそろ稼いだ金でユンボと臨時作業車は買い替えた方がええかなという感じですが、だから結構いい線いきるわけですよ。吉野から今日お二人来られてるので、野村さんと橋岡さんにちょっと水の排水っていうか、そういう集中して流れるところを特に雨の日に山に行かれて、でその安全な作業路っていう、あくまでもその搬出する時のその状況を検討されたらどうかなと思っております。その皆さんおっしゃった通りですね、今の山にいわゆる収入を求めすぎるとダメやと思います。できるだけその補助金があるんであればその道の距離を伸ばしていくとか、それからそのいわゆる捨て木をするっていう形になるんですけども、一つもったいないと思ったのはですね、やっぱり木がたくさんぼかしてあると。で確かにバイオマスとかそういうものがないということでね、価値がないということになってると思うんですけども、その辺はやっぱり皆さんのその地域の人の力でね、なんとかそういうものを使えるような形を、中島さんなんかにも伝えるっていうかね、そういう形で、売れるようになればと思いますね。一気に切るとやっぱり腰抜け山になる可能性は強いです。だから風ももう入った形跡もちょっとあったし、それから雪もどうも弱そうやし、そのいわゆる今制御を間違うともう将来貧乏になる最低立法数があるじゃないですか、経営計画の。そこさえクリアできたらいいっていうような感じで作業を進めていっとく方がリスク分散はできると思うんですよ。だから山を見てちょっと思ったのはお母さんも同じこと言われてたけど、もうあと10年前に手を入れたかったところがあって、だけど収益の割合から言うと先ほどももっと伸ばせるとも思うし、距離的にはだからこれはもう出さん方がええという今は抑え気味にいってると。だからそこをあまり上げることを考えるとどうしても密に切っていかないかんなってもうどうでもいい木じゃなくて売れるエーザイの大きいやつを抜いていかないかんなると山が荒れる恐れが出てくるので。しては収入はもうすでに安定、補助金入れての話ですけど安定化してきてるので、菊池君のあれでいくとあんまりやっぱり今後その持続的な森にしていくために、切りすぎ間伐、特にほんでよく伸びてるので、これは手が入ってなかったから伸びたのかちょっとあれなんですが、あれをやっぱりやらんために今道入れてその周辺はあまり切ってなかったですね。あれはほんでだからお母さん非常に評価されてたところなので、風を入らさんようにしながら持続性を持たせていくと。ほんで、この間伐をどうしていくかということを今後は作業路線と道の入れ方がではないのかという感じがするので、路網計画と今度間伐の仕方というのをこの木に合わせた形で、それが持続性を持って将来益になって、収益が上がるようにというところを考えていけば非常に。僕は吉野の山森制度っていうのを知ってますね。で僕らがその山森から離れられないっていうか、それは一つにはそのいわゆる何ていうんですか、単に山だけではないんですよね。でそのいわゆる何かがあったら例えばその山主さんがですね、例えば困ったことがあったらそれまで親身にいわゆる相談に乗る、それから仕事をするということですね。例えばおばあさんが病気になったとなら、それは病院に通うのを手伝ってあげるとか、いわゆる自分の仕事を置いといてでもその家のためにするという、そういうふうな
ことを山売りっていうのは、まあ、全ての山売りはそうじゃないですよ。でも一部の山売りっていうのはそういうふうな形でその家のいわゆる困ったことを手助けするというところまで入ってきたわけですね。でそれはやっぱりその代が変わったからっていうてねまあ、いわゆるいい山代を出すっていうかね、ちょっとでもその高い方に山主っていうのは売りたいんですよ。それをそのいわゆる山だけの付き合いやったらスパッと変えられる可能性はあるけども、そういうとこまでやってたらなかなか変えれるもんじゃないんですよね。いわゆるその山の値段を高く買うやつだから残すんじゃなくって、この子がうちの家には必要やというようにするのが僕はいいと思います。で田舎は過疎やし困ってることはたくさんで、皆さんは都会から来た人でしょ。だから都会とのつながりとかそんなんでいろいろある。例えば病院の世話でもいいとこ知ってたら紹介してあげるとかね、普段からそういう努力はせなあかんですけどね。でもうそういうことです。例えばそこのドラ息子が交通事故を起こしたらですね、それのいわゆる頂点に走っていくとかね、でそういうようなことまでしてたらですね、やっぱり信用というのは出てくると思うんですよね。逆に山の木ちょろもかしたりそんなんしとったら次変えたのかと思ってだからそういうことの付き合いというのはひょっとしたら必要でないかな。それから小さな福祉になるんですそれはね、だから大きな福祉じゃなくて、そういう本当のまあ金になるかならへんか分からへんようなことやけどもやってあげるというのはいいんじゃないかなと思います。所有者にどれだけ返せるんだっていうすごくビジネスライクで言ってよく林野庁の政策の文書で出てくる大規模、効率化をしてコストをダウンして山林所有者にいくらお金を返すっていうことが山村振興になるっていうなんかそういったロジックだけ、まあ、いわゆる経済的なことだけだったんですけど、やっぱりそれだとやっぱりさっきの話じゃないけど今の時点の経済性だけを追求してしまうので山を悪くするっていう結果になりかねないと思っています。山の方を始めてまだ3年ぐらいしか経ってないんですけども、まあ、補助金でしか今仕事は回ってない状態で今自分は奥多摩の方の山に入ってるんですけど、ほとんど補助金の仕事ばっかりで花粉対策事業で道はもうまるっきり頭からできないもんだっていう頭でみんなやってることが、不思議だっていうかもったいないなっていうか、もう干ばつしても全部財はみんな置いてきちゃうんで、道さえ入ればこんなに違うんだっていうのをただ頭から斜面が急だからもう絶対無理だっていう頭で最初からそういう話をしてるんで、やっぱこういう話もやっぱそういう人たちにもみんな聞いてもらえたら、どんどん伸びていくんじゃないかなと思います。